日本北海道札幌市厚別区上野ポロ上野ポロとは、札幌市厚別区の地名。道区内の南東端に位置し、南で、清田区、平岡公園東、南西で、清田区平岡と隣接する。また、市街地の東には、厚別町上野ポロがあり、北広島市と隣接している。1885年、小川口石松ら、 数個の入植者により開拓が始まる。1889年、街道の開作により、広島方面から札幌へ来る、馬追たちの休憩場として、栄えるようになる。特に、すすきのの芸儀、立花が駅定書も兼ねた店を出していたため、地区の通称も、立花となった。この繁栄は、千歳線が開通した1918年まで続いた。 1924年、日本落農の父、宇都宮千太郎と娘婿の水筒美一が、宇オサ牧場を開設する。1927年、千太郎の長男の宇都宮つとむがアメリカから日本に帰国し、宇オサ牧場を分割する形で、宇都宮牧場を開設。なお、宇オサ牧場の残りは、水筒牧場として独立した。1975年、 上野っぽろが都市化してきたため、宇都宮牧場は長沼町へと移転する。1987年、住居表示の実施により、市街地が厚別町上野っぽろから、上野っぽろ町名と改められる。ありがとうございます。